このチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。私はサンタンダーマン大学の米クラス英文学科のマルセルスです。今回は位置について説明します。位置は英語でポジションです。では、行きます。部屋の前には3足の靴があります。ドアの近くにはリュックサックがあります。ラックの中には服があります。靴の横にはほうきがあります。部屋の中には傘もあります。部屋の中には扇風機があります。瓶の中には鉛筆があります。テーブルの上には1台のノートパソコンがあります。お皿の上にはスプーンがあります。ラックの横には1ガロンの水があります。今日はこれでおしまい。またね。